人類史上最大最悪の絶望的事件。そんな事件を起こした超高校級の絶望。純子ちゃんじゃないの？あなたと戦場向こうの二人だけでは考えられない。はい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 、それは組織なの、集団なの、家族なの。そうだね。答えてくれる？答えるとすればどれでもないよ。なんていうか、もっと観念的なものなんだ。絶望は伝染するんだよ。ほい。それは現象の類とも似ているかもしれないね。はは。誰もが絶望するんだよ。まあタイミングはありますね。そして今や滅びた世界のすべてが絶望。はいはい。つまり絶望を敵とみなすなら、あなたたちの敵は違うでしょ。世界そのものということよ。違う、じゃあ純子ちゃんたちが作り上げたんじゃないの？わからないわ。分からせようと思って喋ってないのよ。そもそも本題からそれた話でしかないのだから。じゃあ話を元に戻しましょう。壊滅的なダメージを受けた希望ヶ峰学園。そんな中であなたたちだけが生き残りました。はいはいはい、はい、希望ヶ峰学園第78期とかはあなたたちだけダメだったんか。そうしたらね、そこで面白いことが起きたんだよ。ああ、学園長が隔離しようとしたんか。聞いてね、私は大事なことは一回しか言わないからね。はい。なんと生き残ったみんなを守るために、はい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 、希望ヶ峰学園のシェルター化が始まったのです。そう、希望ヶ峰学園のシェルター化が始まったのです。つい突っ込んでしまった。あ、2回自分で気づくんや。ではそのシェルター化を行った人物、つまりあなた方をここに閉じ込めた人物、それがどなたか、あなた方はご存知ですか？そうですね、学園長ですね。これ希望ヶ峰学園をシェルター化して僕らをここに閉じ込めた人物って、これだ。希望ヶ峰学園の学園長だったはずだ。はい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 。学園長は希望ヶ峰学園をシェルター化することで僕らを守ろうとしたんだ。はいはいはい。外で起きている絶望的事件から、だからイエスって答えてたんだな、 DVD で。だからこそ学園長は僕らにあんな約束をさせてたんだ。はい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 。この学園で一生を過ごすかもしれないなんて。はあ、学園長。希望ヶ峰学園の学園長はきっとこんな風に考えていたのでしょう。学園長すごいな。あなたたちのような次世代の希望さえ生き残れば、希望を守ろうと、世界は何度でもやり直せると。学園長の何かけてたのかな。そうです、学園長はあなたたちにそんな希望を託していたんですよ。はいはい。僕ら自身もそれを知ってたからこそ了承したんだな。同意してたんだな、ここでの一生の学園生活に。はいはい。だけどそのシェルター化は学園長の最大の誤算でもあったんだよ。うわかっけえ。笑っちゃうよね、学園長のくせに知らなかったんだよ。どこまで知らなかったんだろう。双子だったこと。超高校級の絶望がすでに学園の中に存在してることにね。はいはい。そしてお前らを守るはずだったシェルター化は逆に利用されたんか。お前らを絶望から逃がさないための檻になってしまったんだ。はあ、ははあ。うぷうぷ、僕としては、まあ、そうだな、手間が省けて大助かりだったけどね。ちなみに逆に利用されちゃったの。ここの窓や出入り口を封鎖したのは他でもないあなた方自身だったのですよ。あんな鉄板打ちつけたん。学園長先導のもとみんなでトンチンカンやったのです。あらあらあら。じゃあ俺らは自分たちの手で自分たちを閉じ込めたんか。そんでそれを忘れて勝手に騒いでたんだよ。閉じ込められたって。窓とか閉じたのも自分たちだったのか。そしてそのシェルター化が完了した後は僕とムクロの出番。それ殺し合い学園生活の始まりってわけだよ。すごいな。私とムクロ姉さんは
この時のために2年も前からここに乗り込んでいたんです。はあ、ははあ、全てはこの殺し合い学園生活を人類絶望化計画のクライマックスにするために。わあ、それでもさ、2年でできちゃうってすごいな。あなた方だけが絶望的事件を生き残ったのもこのクライマックスに参加してもらうためだったのです。あ、わざと生かしといた。この殺し合いをさせられるために私たちは生かされたってこと。はいはい。どうしてそこまでして。これがただの殺し合いじゃないから。あ、絶望的生中継だっけ。これはいわば残党狩り。残った全ての希望を終わらせるための殺し合いなの。はあはあはあ、こういう意味だよ。外にはまだ少しだけ残ってるみたいなんだよね。わあ、かっこいい。毎回言うわ、この純子ちゃんになったら。だから、そんな連中に見せつけてやろうと思ってさ。はいはいはい。そのために私は電波ジャック。プププ、何をしたんだと思う。黒幕が外の人たちに見せつけるためにやったこと、それってもしかして。あ、ひらめきアナグラムですね。で、電波ジャックでですね、電波ジャック。なんかあまり今このタイミングで言ってくないけど、そうか、わかったぞ。そうか、わかったぞ。もう今話が気になりすぎて。電波ジャック。はいはい。そういうことだね。はい。希望の象徴である希望ヶ峰学園生の殺し合いを世間に見せつけることこそ、超高校級の絶望。希望同士が、そうか、殺し合って、つまり人類絶望化計画のクライマックスなんだ。え、じゃあ苗木くん、ちょっと今更だけどさ、苗木くんの家族もマジでヤバいのか。殺し合いする姿を見ることで絶望は伝染し、はいはいはい、残った希望も絶望へと変わっていくのよ。なんとなく言わんとすることがわかるか。テレビの力ってすごいっすね。ちなみにお前らを助けようとする連中が全員追い返した。放送中に何度か押し寄せてきましたが、絶望どもが来てたの。助けが肛門に設置した重火器によって綺麗に排除しておきました。は、一応あなた方のおかげです。マジか。あー、残党が出てきちゃって、希望を捨てられないあまりに実力行使に及ぶこの上なく未練がましい連中に、あ、最後の絶望である死を与えることができました。うわ、なんかそれもなんかホイホイじゃん。希望の残党ホイホイ。外の人たちに絶望を与えるため。でもさ、そのおかげで生きるチャンスをもらえたんだし、ギブ&テイクってやつじゃない。全然ギブ&テイクじゃないでしょ。ふざけるな。どこがだよ。そうだそうだ。それとね、ここの全校生徒を皆殺しにした時、生き残ってもらうメンバーにみんなを選んだ理由はね、はあ、2年間を一緒に過ごした思い出っていうか、やっぱ大切なクラスメートだし。はい。嘘です。黒幕がクラスメートだった方が謎が解けた時の絶望も大きいと思っただけです。裏切りか。これが真実よ。あなたたちが欲していた真実なのよ。どう、絶望したでしょ。おお、謎が解けて絶望したでしょ。すごいなって。あなたは謎が解かれる展開すら計算に入れて。はあ、だとしたらどうする。すごいな、ジュンコちゃん。頭いいって言っていいのか。最後の学級裁判を受けた私様の真意だったなら、あえてあなたたち自身に謎を解かせ、絶望的な真相を見せつけることが真意だったなら、だとしたらどうするの。え、でもこれでジュンコちゃんは処刑ってこと。ほらね、真実が希望に満ちているとは限らないんだよ。何回言ってるんだろう、かっこいいって。絶望に満ちた真実だって存在すんだよ。ちょうど今みてえにね。ああ、絶望に満ちた真実、そんなのって。それにね、例の動機も
本当は無意味なものばかりだったんだよ。ああ、外ではもうそれが起きちゃってるから。世界が終わった今となってはね。なるほどな。無意味って、じゃあ私たちはそんな無意味なもののために今まで殺し合いをしてたの？そうなるな。しかも自分たちで閉じ込められることを選んだのに、うわ、そこから出るための殺し合いなんかを。記憶って大事だな。それも2年間を共にしたクラスメイト同士で。あ、トガミが笑えねえわ。あ、ジェノサイダーが。もう分かった、おめえがすげえのはもう十分すぎるほど分かったから。はい、だからもう助けてくれよ。あら、何でもするから助けてくれって。ハカクレが本気よ。それが人間の命乞いね。さすがの私様も初めて見るほどの無様さだわ。ハガクレは本気なんだよ。でもね、僕に命乞いは通じないんだよ。まあ絶望だからね。ただ純粋に絶望を求めているだけなんだ。はあ、ははあ、そこには一切の理由がないんだよ。理由がないから対策もできない。わ、理由がないから理解もできない。確かにね、それは対策も理解もできない理不尽さ、それが超高校級の絶望なんだよ。絶望だけを撒き散らしていく。待てよ。さっきから好き放題言ってるけど、ナイケ君どうした。そもそもお前の言葉が本当だなんて言い切れないはずだ。お、はあ、外の世界が滅びてるとか。あ、僕は自分の目で見たわけじゃない。ほんといい男になったな。認めない。真実だなんて認められない。そうね、そう。じゃあちょっと待って、その可能性はあった。自分の目で確認するまでは真実と嘘は互いに重なり合った状態、つまりシュレーディンガーの猫のような苗木くん、はいはい、そういう状態だというのですね。それは確かに。だからちょっと今までの説明どうだというのです。穴がなさすぎて。外に出て自分の目で確かめるまでは認めないとかいうつもり。そうですね、それはやめときなって。滅びた世界に出たところでみんなまで滅びちゃうだけだって。だって私は嘘なんか言ってないもん。たとえ本当だったとしてもだ、僕はお前なんかに屈したくない。お、お前なんかに負けたくない。かっこいい。お前に殺されたみんなのためにもだ。メンタルイケメンくんだ。僕に殺された、何言ってんの。いや、動機とかばらまいたのはあんたでしょ。お前らが勝手に殺し合っただけじゃん。私が殺したわけではありません。私はあなた方の背中を軽く押しただけです。押すのもその程度で殺し合うってことは。おお、すごい、フルメンバー。あなたたちは純子ちゃんがフルメンバー。どちらにしても争う生き物なんです。だから殺し合いが起きたのだ、人間よ。希望だのなんだろう。全員出た。みんな簡単に絶望する生き物なんだよ。まあな。イエス、超ウケる。違う、殺し合いなんかじゃない。あんなの一方的な殺人だ。おお、僕たちの記憶を奪って東京をでっち上げて、そうやってみんなを追い詰めて、全部お前のせいじゃないか。おお、すごい、投げく、いいぞ。お見事な責任。あ、こっちもかっこいい。あ、それが苗木くんの希望なんだね。でもこれ以上おしゃべりしている時間はないんだ。学級裁判の時間的な。そろそろ終わらせないといけないからさ。終わらせる。もちろん投票だよ。だってそういうルールでしょ。ちなみにね、今回は最後の投票なので投票のルール自体も変更することにしたんだ。え、何、挙手制とかになる。希望であるお前ら、絶望である僕、そのどちらがお仕置きされるべきかを投票で選んでもらいます。もしかしてこれ全国から選んでもらうみたいな。一票でも希望のお仕置きを望む投票があれば僕の勝ちとみなして希望側のお仕置きを行います。一票でもって。ああ、安心して、もちろん僕は投票には参加しないから。ここにいるメンバーでってこと。それにしたっておめえに有利すぎだろ。そうだな。大丈夫だよ、
自分たちの処刑を選ぶなんて。あ、ちょっと待って、トカミがやばいのか。そんなことするはずないんだ。もう殺してくれみたいな。ついでに言っておくね、僕が勝った場合のお前らのお仕置きだけど、はい、この学園内で穏やかに緩やかに老衰してもらうというお仕置きに決定しました。一生暮らせと。えっ、それってつまりこのままここで暮らせってこと。ああ、生き延びられるってことじゃん。それが気に入らないなら私をお仕置きして外に出ていけばいいんです。ちょっと戸上がやばくないか。滅びた世界、絶望だけが存在する外の世界にね。大丈夫？おそらくすぐに死ねると思いますよ。いや、まだ見て確かめてないもん。どうしたって言うんだ。何を言われても僕たちは。ちょっと待てよ。あ、何をやっぱ老衰だけじゃつまんねえよな。それじゃ視聴者も納得しねえよな。はいはい。よし、決めた。おめえらの中の一人だけはきっちりとド派手なお仕置きを受けてもらうぜ。ド派手な。え、それって誰か一人だけを処刑するということか。そいつが誰か。えっと、勝手に決めてやったぞ。苗木。あ、え、僕。僕。なんで。苗木くんって嫌い。普通に純子ちゃんに嫌われてただけだった。つまり皆さんに与えられた選択肢は2つ。はい。誰か一人でも希望のお仕置きを望む人がいれば、苗木くんだけが過酷なお仕置きを受け。なんで私だけペナルティーが。他のみんなはこの学園で仲良く暮らせる。嫌いなだけで。もし全員一致で私様のお仕置きを望めば、あなたたちにはここから出て行ってもらうわよ。はいはい。確実に出て行ってもらいます。そして外の世界で無残に死んでもらいます。はあ。つまり苗木を犠牲にすりゃおめえらは生き残れんだよ。別に外出ても生き残れるかもしれねえべ。僕を犠牲に。そんなのって。おや、元気がなくなったね。自信がないの？え、だって自分がお仕置きされるのが怖いの？トガミが不安材料すぎて仲間を信用してないの？ちょっと信じてるけどさ。違う、そういうわけじゃ。ですが恐怖を覚えるのも当然です。はいはい。他の方々は私と争うことの無意味さに気づいてしまったようですからね。違うよね、みんな。え、ちょっと待ってよ。なんでよ。みんないい、すごくいい顔です。絶望に侵食された美しい顔が並んでいます。それにキリギリさんもさ。え、なんでお父さんとなんかさ。お父さんも裏切れないでしょ。だってお前らに生き延びてもらうことだけが学園長の願いだったんだよ。そういう。だからこそこの学園の中に閉じ込めてまで、はいはい、お前らを保護しようとしたんじゃん。死んだお父さんの願いくらい叶えてあげなよ。いやらしい。プキリギリさん、たった一人の絶望が命取りなんて、苗木にとっては最悪に絶望的な状況だな。ねえねえ、誰が絶望すると思う？ちょ待って。誰の絶望が苗木くんを殺すと思う？みんな大丈夫だよね。誰も絶望なんかしない。みんなお前なんかに負けないんだ。つまんないの。わあ、鳥肌。最後まで強情なんだからさ。まあいいや。じゃさっさと終わらせよっか。最後の投票。はいはい。そこで全て終わりだよ。っていうか通常純子ちゃんに戻った。お前の臭い希望もお前自身もな。最後の投票、これが最後の決戦。とにかくみんなを説得するんだ。みんなに思い出してもらうんだ。諦めちゃダメだってこと。絶望しながら生きてくなんて、そんなの生きてるなんて言えないよ。おっと、あれ、いっぱいある。
僕たちは負けない。はいはいはい。え、うわ、うわ、ちょっと待って、負けないんだ。選択肢もいっぱいある。もし私が処刑されたりしたら、うんうんうん、希望が峰学園は終わりだから。うんうん。どうした。ちなみに外の世界は汚染されてるよ。え、ここが平気なのは、ええ、物理室の空気清浄機のおかげ。うんうんうん。な、何みんな。私が死んだら空気清浄機も強制停止。はいはいはい。つまり私が処刑された時点でこの学園での共同生活は終わりよ。な、逃げられてんの我々もライフラインを。そしてお前らは出ていかなければならない。絶望と死だけが存在する外の世界に、ね、わあ、はいはい。ちょっとみんな、みんな、てんてんてんで。さあ、どうする気？死ぬの？死にたいの？それは二択がダブルイエスになってる。もや希望は外にはないんだよ。絶望こそがお前らの寝床。絶望しないよ、世界に、自分に。こんなじゃ絶望がみんなの心に根ざしていく。外に希望がないっていうのなら、絶望が伝染するっていうのなら、僕の中の希望をみんなに、希望の種だってみんなの中にあるはずなんだ。なるほどね。私は負けない。希望がある限り負けないんだ。もし私が処刑されたりしたら、はいはい、希望が峰学園。思い出せ、希望だ。希望を失っちゃダメだ。希望を植えていくぞ。俺の占いだとやっぱここから出ない方が。どうした、はがくれ。でも生きることって前に進むことだよな。そうだよ。辛くても怖くても前に進むことだよな。いいこと言うじゃん、はがくれ。俺はまだ行きたいべ。次の扉を開きたいべ。新しい何かが待ってるはずだって。いいぞ、はがくれ。だから、だからやっぱここから出たいべ。かっけー。いいぞ、はがくれ。もう占いなんてどうでもいい。俺は俺の直感を信じることにしたんだ。はがくれ。僕たちは負けない。希望がある限り。さあ、希望を植えていきましょう、みんなに。もし私が希望が峰が、俺は、はいはい、セリフ変わったね。ちなみに外がここが平気な物理室の空気。さあ、朝日野さん、希望を失っちゃダメだ。いいね、それは違うよ、じゃない。ちょっと希望を失っちゃダメだになるんだな。こんな時さくらちゃんならなんて言うのかなって。うん。強さは困難に立ち向かうことでしかつかめぬ。なんかならば我らはあえて茨の道を進もう。お兄さん泣きそうだよ。とか言いそうじゃない。っていうか絶対に言うと思うんだよね。だから私はうん決めたよ。いいね、よし。いいぞ、みんなに希望を植えていこう。負けないんだ。はいはい。もし私が次はトカンか、14歳だか。ちなみにここが平均。暑いな、展開が暑いな。私が死んだら空気清浄、つまり私この学園での共有、はいはいはい、よし。希望を失っちゃダメだ。ていうかジェノサイダーに希望をぶつけていいのか。私的にどっちでもよし。単純に楽しそうな方を選びます。大丈夫。実はこう見えてさ、昔から学校が嫌いなんだよね。いやいや、どう見えてたっつーの。ジェノサイダーだけ平常運転。あ、けど白夜様が来るのは最低条件だから。あ、これちょっと待って、大丈夫。僕たちは負けない。希望がある限り負けないんだ。トガミ大丈夫。もし私が希望が峰が、俺は一番トガミが心配。ちなみにここが平気、物理室の空気、はいはいはい、何言われたって私が死んだら空気、つまりこの学園での白夜様が、はいはいはい、そしてお前ら絶望と死だけが、戸上が一番難しそう。よ、希望を失っちゃダメだ。戸上どうした。まさかお前ごときが俺を励まそうなどと考えてるんじゃないだろうな。いや、ちょっと考えてるけど。バカバカしい。俺は最初から
絶望難度に屈するつもりはない。ドガミだが勘違いするなよ。お前がどうなろうとしたことではない。俺はただ自分の言葉を守るだけだ。ドガミの名にかけてな。黒幕を殺すという言葉をな。それに我がトガミが滅んでなどいない。まだこの俺が残っている。そうだな、トガミ。ならば俺の力でトガミ家を再建させるまでだ。今まで以上の存在としてな。やばい。僕たちは負けない。涙が。希望がある限り負けないんだ。キリリさんもだったっけ。キリリさんの点々点は何もなかった気がするんだけどな。物理室の空何言われたっけ。あ、っていうかちょっと待って、私が死んだら音楽変わったな。この学園での曲が熱いな。そこで音楽変わるのはさ、死ぬの。キリリさん、希望を失っちゃダメだ。そこで音楽あんの。私は父のことを何も知らない。だから父の思いなんて私にはわからない。でもきっと私の父親なら、少なくとも血のつながった父親なら、苗木君を見捨ててここに残れなんて、そんなこと言うはずがない。情けない声出ちゃった。どうしてかはわからないけど、それだけは確信できるわ。何も知らないから、何もわからないわけじゃないってことなのかしら。これってひょっとして。いえ、何でもないわ。ああ、明言しない。それにね、苗木君、あなたは幸運や不運なんかでこの学園に来たんじゃないと思うの。おお、なんすか。あなたがこの学園に来たのにはもっと別の理由があったのよ。はあ。超高校級の絶望を打ち破ろうとする、あなたも、最後まで諦めずに絶望に立ち向かおうとするあなたも、超高校級の希望、そう呼べるんじゃないかしら。キリギリさん、なの、なんだって、なんなのよ。超高校級の希望です。寒いって、寒いんだって。お前らの顔つきも、お前らの言葉も、あ、なんかお前らのやりとりも、デフォルト純子じゃない、ね、寒い寒い、そんなの流行ってないんだって。うざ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 い、ダサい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 。僕はエリートでもないし、希望なんて言われる才能もないけど、でも僕は